ヘルメットの着用調査は香川県内すべての市と町の23カ所で一斉に行われました。このうち高松市番町の中央公園南交差点でも警察官による着用調査が行われました。1時間の調査の結果、県全体のヘルメットの着用率は 13.2% で、去年5月の調査を 0.1 ポイント下回りました。また、高校生を対象にした調査も行われ、着用率は 8.5% と全体を下回りました。現在決して高い着用率とは言えませんので、一人でも多くの方に着用していただいて、ヘルメット着用の向上をのための取り組みをしていきたいと思います。香川県警によります、去年1年間に県内で発生した自転車の事故により死亡した人は8人で、いずれもヘルメットを着用していなかったということです。県警は今後も啓発活動などを通じて、ヘルメットの着用を促進していきたいとしています。